85パンパシックオープンテニストーナメント準決勝、東京体育館です。顔合わせはスコア・マレーバ、そしてコーデ・キリスト・ガディセク、この対戦になりました。今日もまた元全日本チャンピオン出羽井監督の酒井俊郎さんの解説でお楽しみいただきます。酒井さん、よろしくお願いします。もう世界的に言ってもこれが本当に今年最後のビッグトーナメントですね。そうですね、これが本当にあの最後のランキングを決める、またあの来年につながるということでね、本当にあの各選手真剣そのものですね、非常に盛り上がってますね。そのせいでしょうか、トップランク4人がトップシード4人がそのまま準決勝に残ってきましたね。その通りですね。ですからね、本当に昨日もですね、連日ね真剣のなプレーがね、私自身もね非常に引きつけられますね。残念ながら日本選手は井上敦子ただ一人で早く敗れてしまったというわけでね。そうですね、それが残念なんです。そうですね、まあ、しかしね予選ではね4人決勝に出ましてね、なかなか頑張ったんですけどね、まあ、残念ながらねやはりこのレベルの大会になりますとね、もう本当に高いですかね、レベルがね。だって屋内で、しかもこれ下これナイロン人工芝ですね。そうですね、かなりこのサーフェスに悩まされている選手も多いように見えましたが。そうですね、各選手また特にあのオーストラリアンオープンをの、あの天然の、ね、芝生を得てきてますんでね、まあ、このコートはあの、まあ、あの割合遅いんですよ。でバウンドがね人工芝特有のなんて言いますか低いんですね。ですからね、まあ、そういう意味でもあのスコアのトップスピンもですね、まあ、あのオーストラリアよりもね弾みが低いんですね。その分あのスコア前半ややこう苦戦って言いますかね、苦労してましたね。やはりこれはスライス系の人の方がいいんですか。そうですね、やはりあの低いバウンドでスライスでいきますともっとね低く滑りますんでね、ネットプレーがもっと生きてくるんですね。まあ、しかし一流選手たちですからすぐに慣れてしまうというね、そういうところもありますからね。まあですからね、今日はね本当にいい試合になると思いますね。はい、お楽しみに。画面向かって右側がチェコのヘレナ・スコア、187センチの長身です。現在 WTA ランキング9位、この大会では第2シード。左側が日本では大変に人気がありますブルガリアのマニュエラ・マレーバ、この大会は第3シードで現在 WTA ランキングは8位。酒井さん、はい、8位と9位の対戦、これはもう世界トップの対戦と言ってもいいですね。トップレベルの対戦ですね。そうですね、もう本当にトップ10のでしかもですね、まあ、この次のチャンピオンになるライバル同士ですよね。はい、まあ、しかも去年この大会で当たってマレーバー勝ってるわけですけどね、はい、まあ2人とも今年の成績特にね、去年に比べるとすごいわけじゃないんですけど ね、 そうですね、この大会によってまた来年につながりますからね、はい、そういう意味で非常にこの両者のなんて言いますか、この大会にかける、ね、意気込みっていうのはかなりのものがあると思うんですね。このスコアが20歳、そしてマレーバが18歳、いかにも現在のナブラチロワ、そしてエバートロイドの次を狙う、そういった世代という感じがします。そうですね、でしかも両者ともあの共産圏の、はあ、今非常に注目されている、ところですからね。そうですね、はい、さてお客さんの拍手によりましてゲーム開始が近いことが分かります。マレーバのサービスで始まります。3セットマッチ、まずはマレーバのフォアハンドのストロークポイントを取りました。まあ、スコアがどの辺からですね、あの高い打点からガンガン打ち出すかですね、はい、今のはもうほとんどこう、マリーバのストロークに合わせてて、はい、動けなかったっていう感じですね。厳しいクロス、チャンスボールになりました。グランドスマッシュ決まってマレーバ好調なスタートです。去年この2人はやはり準決勝で対戦しておりまして、このスコアは負けています。マレーバが勝っています。そしてマレーバこの大会去年は優勝しています。
これですね。そうですね、はい。まあしかしね、2人ともね、なんかこう今のところ足が重いっていう感じですね。まあ体が温まってないって言いますかね、はい。まだ6、7割のなんて言いますか、こう動きっていう感じしますね。夏のオーストラリアから日本に来て体なかなか温まらないでしょうね。まあ、それもありますね、はい。得意のドロップショット、クロスに返しました。パッシング決まりました。いや今のマレーバの、はい、ドロップショットですけどね、彼女フォアハンドからなかなかいいタイミングで打つんですね、はい。こっからでしたっけね。そうですね。これまたうまくねバックでスライスでクロスにいい角度で持ってきましたね。このポイントは大事ですね。サーティオールですから。アウトですね。うん、アウトですね。ちょっと、はい、マレーバちょっと不服そうですけどね。まあこの試合どうもね、どうやらまあ今のスタートだけ見るとこういうようなポイントが結構出てくるような感じがしますね。あ、そうですか、はい。さて早くもスコアブレイクポイントです。まあ、ここで思い切って打っていくかどうかですね。うんと、ちょっと今のは足の動きが足りなかったですね。そうですね。とにかく187センチもありますんで、なかなかエンジンのかかりも遅いと思います、このスコア、はい。マレーバは170センチ。これ決まりました。まあマレーバのですね、動きはですね、本当にこう軽くてですね、非常に足が細かく動きますね、はい。まあ大柄なスコアは、まあ、やや動き悪いように見えますけど、それでも大きいからね、すぐボールに追いつくんですね。うん、リターンはアウト。まず第1セット第1ゲーム、マレーバがサービスゲームをキープです。これだけ実力が白昼した両者になりますと、やはりサービスゲームのキープっていうのは大事ですね。そうですね。まあそれとですね、やはりこの2人を比較しましたね、本当に精神的な戦いっていう部分がね、はい、ものすごくね火花を散らすと思うんですね、やはり非常になライバル同士だということ、それからここに来てランキングがですね8位と9位と、はい、12月10日のランキングですとね、マレーバの方が逆転してるんですよ ね。マレーバが8位、スコアは9位。そうなんですね。この大会始まる前は逆だったもんですから ね、はい、シード順位が逆になってるんですけどね、それだけにね非常にこうもう拮抗してるわけですね、はい。とにかく2人ともこの試合に勝って一つでもそのランキングを上にしたいという、そういう意欲に燃えています。先に立ち上がったスコア、これからサーブに回ります。スコア1回戦不戦勝、2回戦はオランダのメスカーに 4-6、6-0、6-2、 準々決勝昨日アメリカのこの大会でも話題を呼びましたレイヒに 6-4、6-4 で勝っています。畑中君雄さんがコールアンパイアを務めています。は前へ出ますが、アプローチショットミスです。マレーバのストロークっていうのはトップスピンよりもややこうフラット気味のですね、割合低く伸びてくるボールなんですね、はい。ですからその分今スコアアプローチを予想以外に伸びてきてネットしたという感じがしますね、うん。スコアはまだストロークプレイヤーと言った方がいいんでしょうか。そうですね、まあ、ストロークの方が6で、あとサービス、そしてネットプレー4という割合ぐらいですね。そうですか、まあ、この人は強力なサーブが、ね、武器ですよね。そうですね。これが全体がまとまってくるとね、本当に世界チャンピオンになると思うんですね、
レークポイントトリップ。アウトです。ベースライン割りました。ラブゲームでサービスゲームを落としました。スコア今の最後のポイントもですね、あのマレーバのリターンがものすごく深かったですね。そうでしたね、やはりね、あんだけあのサービスし終わった後、足元に深くきますとね、そうなかなかコントロールできないですね。ナイスリターンだったですね。マレーバ1回戦不戦勝、2回戦は妹のカテリーナ・マレーバに 6-4、6-3、 準々決勝はイギリスのクロフトに 6-2、6-2 で勝っています。ノータッチです。いやね、落ち着いてね、いい試合運びしてますね。マレーバのスタートが非常にいいですね。これでキープします。もう一気に優位に立ちますね。そうですね。アウトです。アウト。今のは得意のね、高い打点からのね、フォアの強打だったんですけどね、はい、本当に力はすごいですね。やはりね、あれだけあの背が高いとね、打点が高く取れますよね。しかも上からね、あのこう描くようにしてテイクバック取りますからね。このリターンもアウト。前のゲームから数えて連続7ポイント連取です。そうですね。まあね、この マレーバのサービスが非常にゆったりとね、丁寧にやってますね。これもいいところに決まっています。続いてラブゲーム、早くも 3-0 リードしていますマレーバ。サービスは良くなりましたか？良くなってると思いますね、はい、非常にバランスが、ね、良くなりましたね。でゆったりした中に非常にこう、自然なスイングになってますからね。で思う、あの見た目よりもボールが伸びるんですね。全体のこうバランスが取れてますからね、はい、むしろ肩ばっかりに力入りますとね、ボールは速いようでいて、あの意外とこう伸びが出てこないんですね。サービスは良くなったかと思うけれども、なぜかと記者団に聞かれましてね、はい、練習の成果ですと軽くいなしていましたがまさにその通りでしょう。まあ今大会本当にマレーバあの人気を集めてます ね、 そうですね。で姉妹対決があってね、2人であの記者会見やって、もう本当にこういう試合はやりたくないって言ってましたけどね今年3回日本に来ています、このマレーバ。まあ今回あのお母さんとも一緒に来てるんですよ ね、 そうですね、はい。まあ、お母さんはまたね、9回ブルガリアのチャンピオンになった選手の、そうですね、選手ですしね、はい、お母さんがそのままコーチですね。そうなんです。でお父さんはバスケットのナショナルチームの選手だったという、まあ、スポーツ一家ですよね、はい。でね、私がね 5,6 年前ですかね、フレンチオープンとかジュニア連れて行った時もね、もうお母さんが付きっきりでね、コートの隅でね、はい、裏の方であのトレーニングしてましたね。あ、そうですか、はい。第4ゲームアウトです。いよいよあのスコアがこうちょっとストロークをやってるままだと、はい、マレーバのペースだということで、こうサービスゲームからこう積極的なプレーになってますね。今はスコア前に出ませんでしたが、今あのドロップショットで引っ張り出したんですね、はい。それがマリーバがうまくね、足をフットワークうまく細かくして、うまく切り返しましたね、ストレートにね、はい。まあ、やはりあのスコアの作戦としましてはね、はい、まあ、あの前後に揺さぶったり攻撃したりですね、マレーバのストロークをいかに乱すかということですね、
こういうミスが時々ありますね。そうですね、あのこのコートはね、人工芝なんですけどね、はい、割合遅いんですよね、はい、でその分今のもこうやや状態が突っ込んだっていう感じしますね。ラケットがかぶっちゃった感じですね。でまあスコアにとりますとね、普通のコートよりもね、得意のトップスピンのストロークがね、はい、低くバウンドしますんでね、はい、相手にもう少しプレッシャーかけられないんですよね。なるほどね。さあ前へ、うん、これはうまいストレートです。まあ、しきりにこのコートはバウンドが低いということを言っていました。スコアです。さあこれサービスダッシュするかどうかですね。ハーフボレー抜かれました。パッシング、このあたりのテクニックは若いながらなかなか見事なものがあります。マレーはフォアに行くかセンターに行くかですね、はい、コース見るとセンターの方、うん、サイドに来ました、ね、ナイスリターン。今ね、マレーバがねフォアサイドこうセンターの方向を開けといてね、それで逆に呼び込みましたね、これセンターの方が空いてるわけですよね。そうですね。でそれでセンター来るかなと思っていてフォアで待ってましたね。サミア・ガラキ抜きました。4-0としました。マレーバやっぱりね、スコアのストローク、それからネットプレーがややね、こうなんて言いますか、ちぐはぐになってますね、はい、全くマレーバのペースになってます。過去2人の対戦は2勝1敗マレーバリードなんですが、しかも去年のこの大会のこの準決勝でマレーバが 6-3、6-4 で勝ってるんですね、はい、したがって自信を持っていますマレーバ。ちょっと調子が出ません。スコアです。こうなってきますとね、スコアがなんか去年のことをね少しずつ頭の中に ね浮かんできてるんじゃないかと思うんですね、まあ、やはりスコアはこういう展開の中でですね、はい、一本のきっかけをつかみたいところですね。そうでしょうね、はい、時々こういう試合展開になることありますね、スコアというのはね。そうなんですね。ですからね、過去にもね、優勝の回数が非常に少ないんですね、はい、準決勝とか決勝まではねものすごく多いんですけどね。センターをつきました。相手のこれは、お母さんですね。マレーバのお母さんですね、はい、ユリアさんですね。まあ、今のところ、まあ、安心っていう感じですね、まあ、しかしどこでまたペースを乱すんじゃないかという心配を持ってるでしょうけどね、まあ、スコアもこのままということはないでしょうからね。そうですね、はい、マレーバ2ブレークで第1セット5-0と圧倒的にリードしています。しかしこの表情を見ているとなんかマレーバが負けているような感じがするんですが、いやこれが独特のなんて言いますか、こうややうつむき加減でね、寂しそうな、これが受けてんじゃないでしょうかね。ファンに受けるんですね、はい、なんともないわという顔をしているのが右側のスコアです。しかしこの両者ともに今シーズンまだ一度も優勝がないというのは不思議なくらいですね。そうですね、本当に特にこの2人は今年にかける、なんて言いますか、一昨年が去年が良かったですからね、はい、それだけにちょっと期待外れの面はあるんですけれども、はい、まあ、しかしスコアはトップ10をキープしてるから、まあ、満足だというふうに言ってましたけどね、はい、まあ、来年でしょうね。そうでしょうね、はい、第6ゲーム、まだファーストのサーブがよく入りません。
何かちょっと分からなくなってると感じがしませんか。そうですね、なんか自分のペースをこう全く見失ってるっていう感じしますね、はい、やはりこういう場面ではもうとにかく自分の一番得意とするプレーをすべきですね。というとやはりサービス出しですか。そうなんです、それがまたねファーストサービス入ってませんからね14回サービスやってまだ3回しかファーストサービス入っていません。オンザラインか、あーっとわずかにアウトみたいですね。しかしこの前に打ったスコアの打球も何かこうポイントをしっかり捉えられてないという感じがしましたね。タイミングがね、ずれてましたね。ですからサービスラインよりも中ほどに落ちましたね、はい、ダッシュハーフボレー、これを返されました。絶妙のバックのクロスでしたね。本当にこういうのうまいですね。こうね本当に軽くね返しましたね、切り返しました。これもセンターついていいサーブ。ボーンとアウトです。さあセットポイントです。ダブルですね。自滅といった感じでスコアピンチ。何かマレーバーがこれまで自分で取ったポイントってのは1つか2つぐらいな感じですがね。まあそうなんですけどね、ここがあのテニスなんですね。相手にミスさせるっていうのは非常なあのこれも技術ですよね。これもダメでしょう。ストロークが安定しません。スコア早くも第1セット 6-0 でマレーバー取りました。お客さんももっと白熱したゲームを期待していたようなんですが。そうですね、ね、まあ、ちょっと予想外ですね、ね、まあ、それだけあのスコアがこのコートややねトップスピンのストロークがこうなんか自分でいくらやってもボールが死んじゃうというような気分があるかもしれませんね、はい、第2セットです。マレーバが振る。またねスコアっていう選手はね、大物食いでも有名なんですけどね、はい、割合あのこういうふうにあのマレーバの冷静なねこう表情に出さないでこう黙々とやってくるタイプあんまり得意じゃないんじゃないでしょうかねファイトむき出しでくる方がね、はい、なんかこう強いような気がしますけどね。ストレート、絶妙なコントロールですね。いやーマレーバ本当にあの軽いフットワークからね本当にスイングが軽いですね、はい、その分コントロールラケットも振り抜けますしね。ここまで得意のあのドロップショットを出さなくても楽にいってますね、はい、ファーサービス。これはアウト、うん、今のねスコアのフォアハンドはなかなか威力ありましたね、はい、ですからねボールをこう待ってないでねやっぱりもう少し踏み込んで自らこう踏み込んでいくべきだと思いますね。強烈なスライス、もう一つ深いですね、はい、今のはサイドロップショット。いやー本当にフットワークが見事ですね。そうですね、でしかもねあのスイングが軽いもんですからね、あの戻りがまた速くなるわけですね、はい、ですからその分こう読めるわけですね、コースをね読んでまたしかも反応ができるわけですね、はい、今のはあのどちらかというと強めにサービスエースを狙いに行きましたね、はい、スイングアウト、ネットにかけました。スコ
コアもあれを出したいですね。そうですね、やはりああいうふうに、はい、あのネットに出ていったり、または回り込んでフォアであの一発で一発を打ち込む、はい、でそういうパターンですね。これちょっとこれが得意なパターンなんですけどね。ゲームマレーバー第2セット第1ゲームマレーバーがサービスゲームをキープしました。まだスコアここまで1ゲームも取れていません。まあ第1ゲームにね、相手のサービスのブレークポイント1本取ったんですけどね、はい、それからずっと取れてませんね。そうですね。さあこれでどうやってスコア立て直していったらいいでしょうか。まあやはりここに来ましてね、第2セットの自分のサービス、次の第2ゲームですね、はい、これがもう非常に大事ですね。これ落としたらもうねガタガタになってもうこの試合もほぼダメになると思うんですね、うん、よほどのことがない限りね、はい、ですから次のサービスの最初のポイント第2番目のポイント、ファーストサービス入れてどういう組み立てをするかですね、はい、これがポイントだと思います。次のゲームが大事ですね、はい、この大会は賞金総額が30万ドル現在の効果換算しますと6300万円ということになりますが、優勝しますと4万2000ドル880万円かなり賞金の額としては大きな大会。その通りですね、はい、まあ、この賞金もねさることながらやはりここに来て今年の最後のイベントということ、またこの WTA のランキングを決める大きな4大タイトルに次ぐ大きな大会ですからね、はい、それだけWTA のポイントも高いわけですね。ですから一気に来年につながりますからね、トップ5、トップ4に入るためにですね、はい、ご覧のようにマレーバが 6-0、 そして第2セットは 1-0 とリードしています。第2セット第2ゲームスコバのサービスゲームリターンエース。いやさすがにね、マレーバもねこのゲームだということでリターンをね非常に慎重にしてますね、はあ、表情変えてませんけどね。いいサーブですがハーフボレークロス、ボレーボレーはこれはスコアが勝ちました。スコアのリーチが上回ったということですね。さあ今度、はい、次のサービスですね、これをどこにね持っていくか、サイドに持っていくかセンターに持っていくかですね。サイドノータッチです。来ましたね、今のはしかしね本当にかなり手前でしたよね、はい、やはり上背を十分に生かしましたね。センターを狙いました。これはフォルトです。マレーバが振る、振ってますね、はい、ついていくのが精一杯のスコア。ここから力でさあ、うん、これはスコアの圧力が勝ちました。あんだけ振ってましてもね、スコアがまた力でね逆にねフォアのクロス一発でしたね。そうなんですよ、それから逆転しましたからね、ようやく力を発揮し始めましたスコアです。さあ今度はセンターからもう一本クロスいくか、ファールド。第1セットに比べてファーストサービスもどうかなっていうところが見えてきましたね、やはりねもうだいぶ違いますよね、はい、ここが勝負ダブりましたまあこれもねやはりこのゲームが大事だというね気持ちの表れとしてこうダブルフォートにつながったと思うんですね、精神的にね。今度は絶対ファーストサービス入れなければいけません。とんでもない方向が違いましたね。バレーバが前へスマッシュ決まりました。ナイススマッシュ。珍しくマレーバが前に出てきました。
いやね、なかなかね、マリーはこう駆け引きもいいですね、やはりこうスコアのペースだけではいけないと、自分も積極的にネットという感じでしたね。今のはデュースです、これはスコアの力のサービス、はい、いいスライスですがネットにかかりました。あのスコアのバックのスライスが非常にあの浅くなってますね。そうですね、もう少し深くフォロースルーを大きく取ればね、もう少し深くいくと思うんですけど、はい、やや上からスイングが来てますね。再びデュース、すごいサーブ、パッシング、完全にはマリーバが逆を取りましたね、はい、スコアはあれひょっとしてロブかなと思ったところをね、クロスに持ってこられましたね。ブレイクポイント、バックボレー、ナイスショット。やはり今のでもね、爪がいいですね。ファーストボレーやったのがもう、はい、サービスラインよりも半分ぐらいのところ行ってましたね。ここからまだ出てってますからね、はい、もうここですからね。デュースです、これはチャンスボール、決まりました。しかしなかなか1ゲーム取らせてもらえませんね。そうですね、40-15 からね、ブレイクポイントまで取られて、でここでまた逆転しましたけどね、はい、何事もないようなマレーバ、これは入りましたね、入りました、ノータッチです。マレーバちょっと不服そうですが入っています。通算8ゲーム目でようやくスコアが取りました。まあしかしね、7ゲームでここでセンター入りますところ見ましょう、はい、完全に、ね、あのオンラインでしたね、はい、まあ、7ゲーム連取されましたけどね、まあ、第1セットはもう別なんだということでね、第2セットにかけて必死に取りましたね、はい、さあドロップショット、このクロスが鮮やかです。あれがもうピタリとギリギリに入りますね。そうですね、まあスコアがあのストロークで押してないためにまたドロップショットが生きてないということもあるんですけれどもね、それでもねこのコートバウンドが低い中でね、あるいはあっさりとね軽々と切り返してますね、はい、素晴らしいです。プロクロス決まります。うまいですね、もう今のねショットもね、はい、ややね体重を左足に残してね、もう後ろに倒れ込みながらね、絶妙にねラケットコントロール、それから目をきちっとした目を持ってますね。スコアのネット出しのタイミングもそんなに悪くないでしょう。悪くなかったですよね。マレーバの良さが光ります。このスライスもちょっと浅い、回り込みました。フォーティーラー、なかなかやはりねバウンドがこうやや滑って、あの天然の芝よりもね滑りが足りないもんですからね、ちょっとまだ感じが狂ってますね。またネットです。ラブゲームですね、はい、なかなかこれは食べれないですね。タオルもひったくるようにしまったね今とにかくこんな大きな人ですから怒ったら怖いんですが、まあ、しかしね、なかなかインタビューの時可愛い顔してるんですけどね、盛んにやはり、ね、寒いって言ってね、あのくしゃみしてましたよね。で鼻かんだりね、途中でまたベストを着直すこともありますね。そうですね、はい、彼女はよくねベスト好きで着てますよね、紺色のとかですね、黒色が好きなようですね、はい、一方淡いパステルカラーが好きだという左側のマレーバ、本当にこの表情だけ見てるとどこにあんな素早い
汗があるのかと思うほどなんですが、そうですね、あの頭の中にはね、もう本当に表情とは別のね、いろんな葛藤があると思うんですけどね、まだ高校生なんですよね。そうですね、勉強道具を持ち歩いているというこのマレーバ、帰国しますと集中講義を受けて勉強の遅れを取り戻すということです。まあしかしどちらにしても親孝行な娘を持ったもんですね親御さんは。まあしかしね、あのお母さんも大変ですよ。もう一年中ほとんどあの、ついて回って、お父さんは逆に、もうブルガリアのソフィアにね、おいでになるわけですからね、これから第2セット第4ゲームが始まります。ヘレナ・スコワのサービスゲーム。この前のゲームあたりからようやくサービスの力を見せてきました。スコア、バックボレー決まりました。飛びつきました。今のはですね、マリーバが、マレーバがややちょっとボールが浮きましたね。これはもっと沈んでればね、やっぱり抜けてますよね。マレーバもね、リターンで待ってるとき、一見ぼーっとしてるようですけど、実際最後にね、細かく足を動かすんですね。強打、ボレーで仕留めました。ようやくサービスゲームは自分のペースを思い出したという感じのスコアです。はい、やはりサービスはこれはスライス系ですね。いやね、あのスコアややトスをね、体の後ろの方にあのややスピンも入ってますね。ああそうですか、はい、これはラブゲームでスコアがサービスゲームキープしました。ようやく接戦になってきました。そうですね、体もややこう足で表しとったり、ああちょっと表情も違ってきましたね、動きがね非常に生き生きしてきましたよね、で今のサービスキープをこのリターンゲームにうまくつなげられるかどうかですね、はい、だいぶ気合が入ってますよ ね、この姿勢見てますとね。まだこれがね、今前出ようとしたわけですね。そうなんです、はい、アプローチショットをスライスで打とうとしたんですね。まあ、やはりね、両者のストロークのスイング見ても分かる通りですね、マレーバの方がややこうあのバックスイングの弧が小さくて、前の方に伸びてきますから ね、 そうですね、ボールに伸びがありますね。上から叩いています。素晴らしい、これすごい、フォアのストレート、これはもうあのスコア独特のね、フォアハンドですね。まあチェコ流っていうかですね、まあレンドルにやや似てますけどね、まあナブラチロワはマンドリコワ的なストロークですけどね、さあ来た、これちょっと、ああナイスパッシング決まりました。いやー今のねアプローチもねよく伸びてきたんですけど ね、ここでグッと深かったですよ、結構ね、それをいやー 手首もね非常にね柔らかくてしかも強い、実にいいタイミングで抜きましたね。入っています。今度はどうか、ボレーアウト、アウト、道拳は握ったようなんですが、最後で爪、ねね、が甘いという感じですね、まあ、マレーバがそう簡単にね、決めさせてませんよね、さあ逆にマレーバ前、カラクロビングを返しました、バックのハイボレーね、これも意外とね簡単なようで難しいんですけどね、コントロールが難しいでしょうね、第5ゲーム、
相手のね、はい、動きが目に入るだけにね、なかなか難しいんですけどね、落ち着いてますね。ようやく両者の打ち合いなどが見られるようになりましたけれども、やっぱりスコアはまだブレイクするには至りませんね。そうですね、まあ今のもサーティオールにするチャンスがあったんですけどね、はい、ボレーがアウトしましたよね、はい。第2セットは第5ゲームを終わりましたが、ともにサービスゲームをキープして現在 3-2、 マレーバリード。第1セットはこのマレーバが 6-0 で取っています。しかしトーナメントを回っているこういった選手たち、みんな孤独感に苛まれるようなんですが、この人は妹さんもそれからお母さんもいるということで、その点いいですね。そうですね、やはり兄弟で回れるっていうのは非常にやりやすいと思います ね。練習相手もそうでしょうし、いろんなこう普段のね時間をこう、まあ、なんて言いますか、一緒に行動できますし、はい、これは非常に精神的にいいですよね。そうですね。ですからね、今大会ね、いろんな各選手のお父さんお母さんコーチが多いですよね。ナイスさん。ドビング、ありません。ナイスロブ。いや今のはね、またね、マレーバの好判断ですね、はい、スコアがもう出てくるっていうのを前もってね、頭のコンピューターに叩き込んでたっていう感じですよね。測ったようにロブで逆に切り返しましたね。あれを見せられると今度は迂闊に前に出らんない感じになってきますね。そうなんです、はい、その通りですね。これは読んでいました。まあね、これもね、まあパスも甘かったんですけど、スコアのリーチがありますよね。ロボレ、これもね、これもリーチにやられたっていう感じですね、はい、どうでしょうか、普通の女子選手と比べて何センチぐらい長いでしょうかね。いやね、やっぱり20センチぐらい長いんじゃないですか。それはいいですね、これは大きいですよ、本当に、ああいう場面での20センチっていうのはね、はい、いいコースに入りますね。クロスに打つような格好しておいて、ストレートに、しかもね、絶妙に深いですよね、はい、これがね、浅いとね、まだ取りに行けるんですけどね。ブレイクポイントです。さあ、このポイント大きいですよ。第1サーブを決めたいところでした。スコア、スコア苦しいですね。いいところ、ナイスショット。第6ゲーム、マレーバがブレイク。いやね、やはりね、先ほど第1セットの第6ゲームですね、スコアのサービスキープするチャンスありながら落としたでしょ、はい、あれがまたまずいですね、うん、キープしてればですね、次のセットスコアからサービスできるわけですよ。ですからもう最初から最後までね、追っかける展開になってますからね。ブレーク欲しいスコア。ストレートはこれは狙いすぎです。この相手のミスをぜひとも自分のものにしたい、このスコアです。まあマレーバにしてみますとね、ここでこのゲームキープさえすればもうほとんど
勝利に近づくというまた意識がね頭の中チラチラ勝利のあれが出てくるんですね。ポルトです。それがこうプレーに影響しだしますとまたこのサービスゲームが危なくなってくるわけですね。回り込んで打ちます。チャンスボール決まりました。あのフォアの逆クロスを回り込んで打つのはすごいですね。そうですね、あの体でね、あの逆サイドここまで出てますからね。さあブレークのチャンスが回ってきました。リプルのブレイクポイントです。ラフ抜いた。うまいですね。なんか出てくるのを待ってるような感じですよ。そうですね、これねセンターセオリー的な部分あったんですけどね、いや実にいいタイミングとコースですよね。まだブレイクポイント2つあります。ストレート。入ってます。あーっと。ちょっと今のは坂井さん。そういやね、でもね、スコアもね、あそこで今ロブでやる必要なかったと思いますけどね、あそこでボレーでね、はい、決めなきゃいけなかったですね。大事に来すぎてますか。そうですね。でしかもでもね、マレーバーいいロブ上げましたね、はい、前にね、決めるタイミングがあった上でのね、いいロブ上がってくるとね、決めにくいんですよね。おっ、どうしましたか。今のはどういう意図ですか。いやね、今のトップスピン打っといて次のボールを、まあ勝負に行こうと思って、はい、前の球なんですけどね、ちょっとこうトップスピンがかかりきらなかったですね。さあデュースになりました。素晴らしいストレート、逆クロス、またブレイクポイント。スコアもこのゲームを落とすと本当にがっくりくるでしょうね。いやもうこれはもう最後のチャンスっていう感じですよね、ある意味では。ですから非常に気合は入ってるんですけどね、ラブ40から追いつかれてるだけに ね、ここでもう一発決めておきたいところです。センターへ、いいサービスです。しかしね、このマレーバの表情を見てると本当にね、ここが一番山に来てるっていう感じしませんけどね、スコアの表情は本当に真剣そうで実にいいですね。マレーバテニスやってるって表情じゃないですね。そうですね、お茶かお花やってるって感じですね。そうですね。うんと、これはまたね、やっぱりちょっと意識しましたね、はい、今みたいなところでまたススッとこうねスライスで逆にネットを取れるとまた大したもんなんですけどね、はい、スコアはこれで5本目のブレイクポイントですね、はい、さあ来た、強烈、
それ抜く、ボレーアウト。いや今のはね、バックに行ったらね、両手打ちのまたもっとね、はい、あのパスがいいですからね、フォアに持ってったんですけどね、それでもまたいいパスが返ってきますね。アウトです。アウトですね、きました。アドバンテージバレーバー。さあ追い込まれました。スコア。アプローチショットネット。このゲームマレーは逆転、これで 5-2 としました。いやスコア惜しいゲーム落としましたね。これ追いついたけどもうこのセットはまだまだこれ、ね、そうなんですね。でもねここでね思い切ってね自分であの攻撃に行ってるところはまた見事ですね。これでねただストローク戦やってあの、マレーバーになんて言いますか、逆にネットが出てこられるとか、はい、ストロークミスをさせられるとかいうよりはまあスコアにとってはあの将来につながる、トライですではあるんですけどね、はい、まあしかしこれでねもう8割から9割マレーバーもう大いに勝利に近づきました ね、はい、マレーバーは日本相性いいんでしょうかね。去年も日本で2勝してますしね。そうですね、まあ、今年もこの大会好調です、はい、まあ、やはりあのお客さんも応援するようになりましたしね、やっぱりあのそういう応援がたくさんあるっていうのはやりやすいでしょうね、はい。マレーバは今年4大タイトルでは全仏と全豪で準々決勝行っただけですね。そうですね、まあ、去年がまた素晴らしい成績でしたからね、イタリアンオープンでエヴァトロイドに勝って優勝してるんですよ ね去年全部で5勝でしたか。そうですね、はい、はい、US クレーコートにも勝ってますしね、このパンパシフィックスイスオープン、ね、もう一つ国内でも勝ってますからね。こちらの方でとても今年勝ち星がないということが信じられないようなマレーバです。ロビングはアウトです。スコアを追い詰めているマレーバ。フォルトです。いやー今のねボールが本当にねマレーバの伸びてる証拠ですね。そうですか、しかもまた深いいいとこに入ってますね、はい、あのね耐久姿勢はねこうなんか全然動きがないようなんですけどね、ボールが来る前にパッとこう構えがね。ハーフバレークロスストレートでパス、はい、ポイントをマレーバが取るとマッチポイントを迎えることになります。いいリターンです。いいとこに入ってますね、はい、もうスコアのもう足元ですからね、はい、早くもマッチポイントですね。そうですね、もっと見たいという気がしますが。そうですね、ハビサンドボールも甘い、クロス決まった、入りましたね。最後はクロスのパッシング。第1セット 6-2、 第1セット 6-0、 第2セット 6-2 でマレーバが勝ちました。まずマレーバ明日の決勝戦に進出を決めました。いやまさかね、こんな簡単にいくとは思わなかったですね。本当ですね、まあ、マレーバーが本当にね今の最後のパッシングもそうですけれども、
ストロークの本当にコントロールね、はい、深い深さとそれから両サイドへの、ライン際への、コントロールとね、まあ、実にフットワーク、スイング実にバランスが良かったですね。そうですね、本当に危なげない圧勝だったですね。まあ、一方スコアもですね、まあ、チャンスがなかったわけじゃないんですね。最後の2-2からね、2-3からですか、はい、ね、フォーティーラブでありながら落とした、やっぱり辺はもったいないですね。しっかりきちっとキープし、もう第1セット落としてるだけにね、しっかりいかなきゃいけないところを、まあ、マレーバが上回ったとは言えばね、それまでなんですけどね、はい、しかし両選手の実力からいってこれほどその開きあるわけじゃないでしょ。そうですね、今日のゲームほどにね、ないですね。画面向かって左、ブルガリアのマレーバ、ディフェンディングチャンピオンです。この大会は第3シード、世界ランキング最新の12月10日現在で8位、まだ18歳です。そして右のアメリカ、ガジュセク、この大会は第4シード、世界ランキングは12位で22歳の選手です。それではこの2人の決勝戦までの足取りを追ってみましょう。まずマレーバです。1回戦は不戦勝でした。2回戦から登場でした。姉妹対決として注目されました2歳下のカテリーナ・マレーバとの対戦は 6-4、6-3、 ちょっと遠慮がちでした。勝った後、もうこんなに辛い試合は二度としたくないという話がありました。本当に勝っても悲しそうな顔してましたね、坂井さん。そうですね、本当にもうこんな試合はやりたくないっていう2人とも言ってましたね。準々決勝はイギリスのランキング30位のクロフトとの対戦 6-2、6-2、 これはいかがでした。そうですね、クロフトもなかなかイギリスで今非常に期待されている選手なんですけれども、やはり1枚も2枚もマレーバの方が上だったですね。そして昨日の準決勝では第2シードランキング7位のスコアを 6-0、6-2、 一方的でしたね、スコア向こう側ですが。そうですね、本当にまさかねこういうスコアとは予想できなかったんですけどね、まあ、しかしスコアの出来もやや悪かったんですけれども、マレーバがもう本当に完璧に近い点しましたね。この大会を通じましてのマレーバ、坂井さんどんな印象ですか。そうですね、非常にこのコートに合ってるように思いますね。ストロークが非常に深くてですね、またパッシングも非常にシャープなショットを打ちますし、はい、またサービスもですね非常に良くなってるように思いますね。そしてアメリカのガルセク、1回戦不戦勝の後2回戦はロビン・ホワイト 6-4、6-0、 これは第2セット一方的だったですね。そうですね、ロビン・ホワイトも最近非常に好調な選手なんですけれども、やはりパワーの面でガルセックはもう圧倒しましたね。準々決勝はカナダのバセット 6-3、6-2、 手前の選手です。そして、準決勝ではコーディ・キルシュを 6-4、6-3 と下しました。さて試合開始です。サーブはブルガリアのマレーバから。3セットマッチで行われます。ファーストをいきなり入れました。ベースラインを割ってマレーバ、まず50ラブ。どんな試合になりますか。そうですね、まあマレーバのがやはり組み立ての面ではね上だと思うんですね。ストレートへ、ナイスショットですね。バックのストロークエース。まあ両者ともですね、バックハンドは両手打ちなんですけれども、その辺のどちらがそのコントロールで上回るか、今のはまずマレーバの上でしたね。プレースタイルという点ではどうですか。やはりベースラインプレーヤーと2人見ていいんですか。そうですね、ベースラインからの攻撃をいかに仕掛けていくかという点ではですね、まあマレーバの方が今のドロップショットとかですね、また木を見てネットにも出ていきますからね。ただガジセックのねなかなかのパワーのあるねもうランニングショットっていうのはこう逆転ショット持ってますからね。
これはネット。しかしこの打ち合い見ておりましても、最初から体が温まってますね。そうですね、やはりね、もう決勝ともなりますと、先ほどまでもう入念にこうウォーミングアップしてましたからね、このコートで、はい、マレーバは妹とそしてお母さんと約1時間ウォーミングアップ、たっぷり汗をかけました。ガルセクはジン・マリンコーチとウォーミングアップを行っておりました。入っています。ループドライブ、これは攻めのボール。今のね、バックバックでガルセックの体勢崩れかけたんですけどね、一発の今ショットで逆転しましたね。このね、倒れかかってるようなところからね、普通女性の選手ですとね、ふわっとしたボールしか打てないんですけど、彼女の場合ね、体操で鍛えたその上半身の力がありますからね。オビーか、アウトですね。第1セット第1ゲーム終わりました。まずマレーバがサービスキープ。マレーバは昨年2回、そして今年はもう3回目の来日になります。11月大阪のエキビジョンにも出場しました。日本では人気抜群の選手、もちろんブルギアでも人気がありまして国民的なアイドルだそうです。マレーバ左です。そしてトレードマークサンバイザーをつけております。アメリカのガジセク、いかにもアメリカンギャルという感じです。今シーズンは好調、すでに公式戦4勝です。まずサービスをキープしました左のマレーバ。さてこの決勝戦の審判ですが、今大会はすべて女性です。石黒民子さん、コールアンパイアです。そしてラインズマンもすべて女性、12人制の審判で行われます。これから第1セットの第2ゲーム、まずマレーバが第1ゲームをキープして、今度はガリセクのサービス。かなりガルセクのサービスはスライス系。そうですね、ややトスをこう前の方に上げて、今少し後ろ来ましたね。でもスライス系のサービス。今度はバックの試合ネットダッシュ、ガルセクどうか、パスインです。昨日の準決勝のスコア戦でもパッシングがビシビシ決まってまして、しかも巧妙なんですね、コースが。そうなんですね、今のでもね、こう力いっぱい振ってないんですよね。やはりフットワークがきちっとできてるから、こう軽い体勢から楽に抜けるんですね。手前がマレーバ、今度はフォア。ガジセク動けませんね。動けないですね、今のね、本当ショットも本当に軽く打ってるようなんですけどね、インパクトにピシッとこう力が集中してますね。よく取りました。スマッシュ、ガジセク決まりましたね。フォアフォアの打ち合いからバックになるというケースが多いんですが、このバックハンドを2人打ち合いましたのね、どっち強いですか？そうですね、やはりコントロールの面ではね、深さと角度、マレーバのが上だと思いますけどね、その先ほどから言いますようにガルセックのね、パワーっていうのはね、本当に逆転のショットを秘めてますからね。ただ無理にやはり叩きに行ったら、やっぱりガルセックがミスが出てくると思うんですね。ですからわざと今みたいに、んっとこれはアウトですね。アウトですね、はい、ループのタイミングを外すようなロブをガルセックは入れてますよね。今逆にマレーバが入れ返したんですけどね、ちょっとコントロール乱れましたね。まあ、いずれにしましてもね、マレーバのフットワークを注目してほしいと思うんですね。このリターンでもですね、こう打つ瞬間に足を細かく動かすんですね。なるほど、
ロスの打ち合いです。もう一回クロス、スライス、今度はストレート、オンザライン、うん、素晴らしいフォア。今ガジセックがマレーバの逆にお株を奪いましたね。ストレートで振っといて、でフォアで回り込んでストレートでしたね。この組み立てをどちらがね多く取れるかっていうところですね。深い打ち合いです。ループドライブ、さあどこから攻めに転じるか。さあ来ました、今のはですね、先にマレーバがこの1本前に勝負に出てったんですけどね、それを逆に素晴らしい深いボールをガルセック打ち返しましたね。で無理にストレートを打ってミスになりましたね。サービスキープキープでワンオール。これから第1セットの第3ゲームです。早くもガルセックは肩で息、マレーバのサービスになりますが、ガルセックは強烈な特にバックですがリターンエース持ってるんですね。そうですね、はい、従いましてね、今日はマレーバのセカンドサーブを狙っていきたい。ファーストが今入りました。そしてネットにも積極的に出て、むしろマレーバペースのストローク戦には持っていく前に勝ちたいんだという話がしました。ということは逆にマレーバのですね、はい、ファーストサービスがどれだけ入るかというそうですね、その点も非常に興味がありますね、非常にねゆったりしてましてね、今大会確率いいですよ。坂井さん、どこでね、はい、このストローク戦の中で勝負に出たのか、その時ちょっと教えてもらえますか。はい、わかりました。今のところね、様子をお互いに見合ってるわけですね。で、無理な、ここでちょっと仕掛けましたね、軽く。ここがですね、食ってきましたね。あっと、これはボレーミス。今ガルセックがフォアに緩いループ入れたり、バックでクロス持ってったり、思い切って一発では攻撃かけませんでしたけどね、で浮いてきたのを今ボレーに行ったんですけどね、まあ、こういうプレーがきちっとできるようになったらこれは大したもんですね。まあ、やはりリターンゲームはね、ガルセックこの辺から思い切って攻撃してるっていうことが言えると思うんですね。リターンゲームは落としても元々ですからね、はい。厳しい球、これも入っている。おっ、アウトですね、わずかに。アウトですか。いや、今のフォアのクロス、ガルセック、いいショットだったですね。マレーバが体勢ややこう崩れましたからね。やはり体勢崩れたところからこう打つと今みたいにわずかでしたけどね、アウトになりましたね。パス入った、アウトです。マレーバのサービスですが、はい、エース取るときは比較的センターにビシッといくんじゃないですか。そうですね、やはりリードしている段階で狙っていきますよね。この時点ではやはりまだエースを狙いにいってるっていう感じにはできないと思うんですね、はい、大切なポイントですからね。サーティーオール、深い球、アウトです。さあブレイクのチャンスが訪れました。ガルセク狙いますか。ガルセク
そうですね、あの先ほどからね、なかなかあのリターンがいいですね、フォアハンドにしましてもね、昨日はバック良かったんですがね、あの両方やはりね、力がありますね。マレーバーどっちに行きますかね、ファースト、バック行きました。この打ち合いは互角。入ってますね。ダッシュしてどこに打つ、逆サイド、カズセク、マレーバのサービスを破りました。このボールが生きてましたね。もう十分に逆クロス打つように見せてクロス持ってきましたね。しかしラリーが長く続きますんで、選手ももちろん疲れるでしょうが、見ててもこう我々も力が入ってきますね。そうですね、同じあのベースラインプレイヤーでも本当にタイプが違いますね。そうですね、やはりあのガリセックの方はね、こう一球一球力を込めて打ってますね。今日はね、マレーバの方が割合こうリラックスしてフットワークを重点にして、スイングはあの6分から7割ぐらいでね、打ってますよね。6分から7割、はい、そういえばあの昨日準決勝の後の記者会見でですね、早くもなく遅くもなく、やっぱり自分のスピードで打てたのが勝因ですと話してましたが、そんなもんですか。そうですね、やはりね、あの特にマレーバのショットっていうのはですね、こう全然こう力みがないっていうところが非常にいいですね。で、あのだからといってですね、ボールが緩いかっていうとそうじゃないんです。インパクトにピシッとこう力が集中してるんですね、で落ちてから非常に伸びてますね。ですから昨日も、スコアをがなかなかこう両サイドに振られてるっていうこともありましたけれども、簡単にこう強打で逆襲できなかったですね。ボールが非常にマレーバのは伸びてますね、はい、この会場を訪れたジュニアの指導者がですね、まあ、一つ教科書、少年少女も教えるフォームじゃなかろうかというマレーバの話してましたが、そうですね、はい、その通りだと思いますね。まあ、しかしね、この2人、まずガリセックが先行しましたね、あのマレーバのサービスを破ってね、はい、まあ、今年になって1勝1敗なんですよね。ですからね、あのスイスオープンであのガリセックが勝って、フレンチオープンの4回戦で逆にマレーバが勝ってるんですね。そうらしいですね、はい、ですからお互いに1勝1敗ですからね、こうその辺を含めてね、はい、あの精神心理的な戦いもあると思うんですね。スイスオープン決勝では 6-2、6-2 でガリセクが勝って、全仏4回戦では7-5、6-3でマレーバが勝って、2人もあの記憶ははっきりしてないようですが、どうやら今まで3勝3敗のタイと、全くじゃあですね、この試合が非常に大きいですね。おお、こう見てますとガリセクがストローク戦でも今のところ主導権握ってますか。そうですね、ここに来ましてね、なんかこの2ゲームはこうガリセックの方がストロークこう主導権握ってるように見えますね。これは狙ったんです。今のはね、マレーバのこう当たり損ねがラッキーショットになりましたね、22歳ガディセク、170センチ、マレーバも170センチです。年齢はガディセクが22歳、マレーバ18歳。今のはあのマレーバのショットがオンライン気味でしたね。ですからガディセクはもう下がりながら片足立ちながらこう打ったと、打たされたという感じでサイドアウトになりましたね。やはりあのまず深さが必要ですね。その次に今度角度ですね、はい、浅い角度でショートクロスのショットですね。そうすると斜め前に走らされますからね、非常にスイングが難しくなります。まず深さ、やや浅いですね、ここで あの浅く打とうとしたんですね。なるほど、でネット、はい、そうですね、あの辺はやはりしっかりあの膝を曲げ込みませんとね、ボールを捉えきれないですね。マレーバが今度は逆にブレイクバックのチャンス、
さあガジセックピンチですね。セカンドサービスのブレイクポイントですね。ネットダッシュフォアボレージュースに持ち込みました。このショット良かったですね。でうまくねスライスで落としたんですけど、このボレーも良かった。さすがパッシングのマレーバもダメでしたね。こう詰められては、はい、ゲームカウントが 2-1 ガルセクリード。うん、ナイスショット、ナイスショット。今のスライスサービス良かったですね。あのコーナーよりずっと50センチぐらい手前でしたからね。外に回れば追い出されましたね、リターンが。低い球、ネットです。デュース再びデュース、ね、この2人の、ね、バックの打ち合い見てても分かる通りですね。ガジセック君も上半身の力をフルに使って打ってますよね、マリーバー逆にむしろこう下半身のひねりを十分に使って楽に打ってますけどね、その辺もちょっと対照的ですね、逆にアドバンテージガルセク。今のサービス、先ほどあのフォアサイドに来て今度はバックに持ってったところでですね、マリーバーネットしちゃいましたね。逆来ましたね。深く追いやっています。ちょっと甘くなりますと攻めのストロークに変わります。ループドライブの応酬、さあフォアに回り込んで、ストレートへ、今度はバックハンド、マレバが振っている、アウトです。デュース、今ねあのマレーバがじわじわっとこうガジセックを振ってきましたよね、そこで逆転のショットをこう狙ったんですけどね、やはり焦りが重なってガジセックミスさせられましたね。さあ今度はサイドに来るのかセンターに来るのかですね。サイド持ってきました。ナイスショット、今のは短いショートクロスですよね。ですからマレーバがこうつんのめるように前にこう走らされましたね。ここですね、こうなったらやっぱりボールが打てませんでしたからね、はい、ガジセックのナイスショットだったですね。アドバンテージ、このガジセックアメリカ、センターへ、フォアからバックの打ち合いに変わります。マレーバーフリーショット、入っています。クロスはアウト、ガルセクサービスキープ、ゲームカウントが 3-1、2ゲームリードを奪いましたガジセクアメリカ。いやガジセクいいですね今日は、非常にショットに、あこれはね、マレーバのお母さんですね、ちょっと心配そうですね、そうですね、ユリア・ベルベリアさん43歳、元ブルガリアのチャンピオンで、まあ、9回優勝したことあるんですよね。そうらしいですね、はい、テニスのコーチでもありそして勉強の先生だそうです。そうですね、いつもこう一緒に世界を回ってますね。ナイスショット、お母さんの話によりますと学校にはあんまり行けないんですが、18歳で世界の文化に触れて広い視野を持てるのは非常にラッキーな娘ですという話がありました。マレーバ1年10ヶ月はブルガリアの外に出ているそうです。甘い、ロビングはアウトです。
この試合マレーバーネット出しが初めてになりますか。そうですね、そうですね、これもですねやはりあのちょっと打ち合いだけのペースをからあの別の角度からね、パターンを変えてるということですね。いやいやね、ガイセックのボールがこう押してますよね、力でね、はい、その分こうマレーバがややこう浮き足立ってるっていう証拠だと思いますね、今 あのミスはね。ネット入れたマレーバー、ちょっと出しが中途半端だったですか。いやね、今あのガジセックの状態を見てからね、あのスッと出たんですけどね、あのまあよく見てたっていうわけじゃないんですけれどもね、ちょっとこう出るタイミングもわずかに遅れましたね。その分もう少しネットに前に出てればね、高い位置でボレーできたと思うんですけどね。マレーバーのネットダッシュ、ネットプレー、はい、いかがですか。いやね、今のところね無理してちょっとこう出てってますよね。ガジセックと比較していかがですか。いやいやね、やはりちょっとこう今のところ無理に自分のプレーを変えてる部分でね、やはりこうちょっと劣勢ですね。今あのラインズマンがフォルトって言ったんですけどね、主審があの入ってるっていうことでレッドになりましたね。これはサイドラインがありました。まあ、マレーバですね、ここの辺はあの辛抱のしどころですね。2ブレイクしますとね、非常にこのセットピンチになりますからね、まあ、それとね、ドロップショット、本来得意のドロップショットを打てるあの状況に来てませんよね。なるほど、それだけガジセックがストロークで押してるっていうことは言えると思いますね、はい。スライス、マレーバ、もう一回スライス、マレーバ、ネットダッシュ、ガジセック、さあ上げてスマッシュ、ハーフスピード、今度はバックボレー、ロビング、ハイボレー、アウト。いや素晴らしい攻防ですね。マレーバがサービスをキープしました。ゲームカウントが3ゲームス2-2、ガジセックがリード。ここでまたね、結構いいロブだったんですけどね、よく打ちましたよね、ここでまた沈めて、でまたここで逆に詰めた瞬間ロブ上げましたね。ここのね、これが絶妙、バックのね、ハイボレーっていうのは一番力の入らないあの難しいところなんですね、ですからいいところにロブを上げましたよね。ゲームカウントが3-2、ガジセクが1ゲームリードしている第1セットです。さて、1985年のパンパシックオープントーナメント最終日を迎えておりますが、この大会は賞金総額が30万ドル、日本円にしますとなんと6300万円になります。世界の上位選手が東京に集まってきました。日本の国内で行われる最大の国際大会、世界的にも4大トーナメントに次ぐ大会です。シングルス、この試合の勝者は約880万円、準優勝者には約460万円の賞金が贈られます。32人の選手がシングルスに参加しました。勝ち残りましたのは、手前アメリカのガジセク、ブルガリアのマレーバ、ディフェンディングチャンピオンにガジセク1ゲームリードして、これから第1セットの第6ゲームです。ガジセックのサービスがですね、スライスサービスが時々いいところ入ってますね。ですからマレーバは注意ですね、右サイドへのスライスをね、今は真ん中行きましたね。大事な時にスライスをサイドに持ってこようというところで今隠してるんだと思いますね、はい、なるほど。ドロップショットやりました。ナイスショットですね。このドロップショットもあくまでも気持ちで押している時に
しますと効果があるわけですね。ええ、今のはもうね、こううまくね、今日つきましたね。もう本当に絶妙でしたね、今ね。マレーバが試合の流れを変えようとしているのがよくわかります。そうですね。はい。ナイスショット。今度はストレートストロークエース。いいパターン。長いあのストローク戦になったらちょっとまずいということで、今早め早めにあのマレーバが仕掛けましたね。バックボレー、スマッシュ入っている。クロスへ、ナイスショット。しかしあの早め早めの仕掛けということですが、はい、マレーバーしかしストローク戦続いたらむしろ有利かと思ったんですがね。そうなんですよね、本当にその通りですね。いやね、ガリセックがね、なかなか力がありますね。またここのショットが強いですよ。はい、ボールがね浮いた時に本当にこう腕っぷしで持ってきます ね糸を引くように高い打点からね打てますからね。これですね、打点高いですね。はい、決まりました。さあここで多分スライスサービスをサイド持ってくるんじゃないかと思うんですけどね。ここはサイドに、はい、追い出すか、またはそれをマレーバが読むのを逆にセンター持っていくか、その辺ですね。うん、まだ正面ですね。ちょっとコースが甘かったですね。甘かったですね。はい、アウトです。わずかにアウトですね。さあマレーバがチャンスを迎えました。ここでブレイクバックしますと第1セット3ウォールになります。お、マレーバちょっと間を取りました。そうですね、レシーブ体勢に入りますマレーバ。トップスピン、ケイダです。来た、上げた、シャンピングスマッシュ、アウトです。デュース。いやね、ガリセックがなかなか積極的ですね。そうですね、劣勢で数ネットダッシュしてきましたから。そうなんですよ、はい。まあ、この辺はね、ガリセックのこうなんて言いますか、まあ、ヤンキーって言ったら あれかわかんないですけどね非常にね闘争心も体操からね非常に得てますよね。んっと入ってるようにも見えたんですけどね。ポルトですね。アドバンテージガリセック。まあ、一気に今マレーバこう勝負に行ったんですけどね。ここでガデュセクがどこにサービスを入れるか。バックサイドでした。フォルト、ハーフボレー、あーっと、モレーバボレー失敗。ガリセックがサービスキープ。ゲームカウントは4対2となりました。いやね、今マレーバいいショット打ったんですけどね。クロスで打ったんですね。あれガリセック本当にまたよく返しましたね。それでまあもう少しふわふわ浮いてたらね、マレーバこうハイボレーで仕留められたんですけどね。まあこう結構深く返ってきましたね。第1セット4対2ガリセクリードでこれから第7ゲームです。アウトですね。ベースライン割りました。アウト。ここまでの試合経過はサービスキープキープの後、第3ゲームに波乱がありましてガリセクがブレイク 2-1 とリードを奪って、
その後はキープキープ。現在マレーバのサービス、ゲームカウントは 4-2、 ガディセフがリード。左です。これがアウトになるっていうのは、まあ、やはりね、いつも本来のペースじゃないですね。マレーバが逆にこう間を空けにいってる、普通でしたらね、ガルセックがああいうパターンを得意としてるんですけどね、逆に自らこう流れを変えようとしてる分で、本来のショットじゃないんですね。いい球、マレーバ構成、逆へアウト。そうですか、いいアイデアだったんですが、表情はあまり出さないマレーバですが、ご覧の表情。今ね、バックにね、逆に回り込んでいきましたね。これはクレームですね。そうですね、今入ってたんじゃないかと。コールアンパイアの石黒民子さんも笑顔で答えます。ここでわざとね、こうクロス打つような格好して逆クロスですよね。まあ、なんとも言えませんが、そうですね、ややボールが外、出てたような感じがしますね。はい、しかしこうしてクレームつけるのは、坂井さん、マレーバ珍しいですね。この大会でもダブルス戦で一度あったかなと思いますがね。これはカンシートとしてガディセクにどうも失礼しましたという挨拶。なかなかあれですよ、役者ですよ。そうです。いやで、お客さんと同時に主審に対してもね、主審じゃないや、ラインズマンにね、アウトってジャッジしたラインズマンに、はい、ちょっとこう皮肉も含めてね、アピールしましたね。なるほど。さあ、しかしまだ2本ブレークポイントですからね、これ落とすと大変ですよね、このセットは。向こう側ガルセフがブレイクのチャンス、チャンスボール、左サイド空いている。マレーバ耐えました。30-40、このクロスの打ち合いです。ここでスライスをね、うまく使いましたね。それで逆にこれもね、ガルセフいいタイミングだったんですけどね。さあ、まだもう1本ですからね。ブレイクです。ブレイクのチャンス。さあ、ガディセック気合が入ってますね。ガディセックチャンス、セカンドサービス。多分ね、ガディセックはやっぱり攻めてくると思いますよ。さあ、打ってますね。クロスへ、バックサイドへ上げてスマッシュ決めました。ナイスショット。いや、さすがマレーバ、ラブ40から一つ一つね、ミスが出そうなんですけどね、やっぱりこういうところで出ないっていうのは大したもんですね。しかしまだね、こういうジュースに追いついて、ここでまたね、普通ホッとしちゃうんですよね。で、またブレークポイント取られちゃうケースもありますから。あっと、アウト。アドバンテージマレーバ。逆にガルセクの方がちょっとこう力んでるっていう感じしますね。しまったっていう感じがあると、はい、次のプレーに大引きますね。そうですね。まだ今日はサービスエース、ノータッチエースはありません。マレーバ前に出ません。逆サイドで振って空いているバックサイド、マレーバがこのゲームは逆転。マレーバサービスをキープしまして、ゲームカウントが 4-3、 1ゲームガルセクがリードを奪っています。いや、しかしよくキープしましたね。ラブ40からでしたからね、まあ、そういう意味でラブ40になるポイントで、
際どいジャッジがあって、それを一応主審にこう確認しに行って、はい、そこで間を置いたという部分でも ある意味で気分転換になったと思いますね。なるほど、良かったと思いますね。本当によくこれキープしましたよ。これ落としたらね、まずこのセットはダメですからね。そうですね。ここでまだまだ十分チャンスありますよね。 5-2 と 4-3 の違いですが、最後のポイントご覧ください。これから今度クロスに持ってきましたね。これで第7ゲームマレーバが取りました。しかしそうしますと、クレーム一つにしましても、マレーバこのちょっと物悲しそうな顔で試合巧者と。そうですね、やはりこういう部分もね、大切な試合の中ではですね、流れをこううまく利用して、不利な時はその流れを切っていきませんとね、ダメなわけですね。さすが海を渡って百戦錬磨、18歳とはいえ、試合巧者のマレーバですね。大したもんですね。今のラブ40はね、この 2-4 からのサービスで非常に苦しいところでしたからね。はい。さてゲームカウント 4-3、 手前ガディセクリードで、これから第1セット第8ゲームです。さあ今度はこの辺でサービスを回ればブレイクしませんとね、また3号になってしまいますからね。最初の2ポイントが大事です。マレーバナックダッシュ、ハーフボレーからどっちだ。これはボレーが甘かった。マレーバ50ラブ。この第1セットはキープキープの後、第3ゲームに波乱がありまして、見ましょう。ここでドロップボレーをね、ハーフボレーで持ってったんですけど、ちょっと甘かったですね。はい、第3ゲームにこのガディセクがブレイクしまして、一歩抜け出しました。現在 4-3、 手前ガディセクリード。ネットダッシュガルシェク、ナイスパス。スタットするパスリーエースはこの試合初めて。マレーバ今日はこのマレーバに打たせないようにネットダッシュも積極的にしますというガルシェクでした。しかしそのネットダッシュが甘くなりますと、得意のマレーバのパッシングショットが待っています。ダブった。この試合初めてのダブルフォールト、ガディセク。さあマレーバチャンスですね。このゲーム、このポイントをどういうふうにお互い15-30どう攻めるかですね。攻めるのか辛抱するのか。辛抱ですね。はい、慎重ですね、はい、この打ち合いは。このポイントはね、お互いにね大事ですからね。ドロップショット、よく追いついた。入った。走るガジセク、イーブンに持ち込みました。ここで持ってきましたね、このフットワーク。ここでまた逆にね、オンラインギリギリですよね。はあ、ははあ、普通ですとクロスの方に。そうですね、クロスか。やっぱりマレーバの動きを見てましたよね。いや、気合入ってますね。マレーバも昨日の試合とはちょっと表情違いますよ。さあ、違いますね。かなり顔にも気合が出てきますね。目によく出てると思いますね。第2ラポイントが続きます。40-30、やはりね、15-30からさっきのドロップショットがね、逆にこう切り返されたっていうところで、こう今のショットなんかは焦りが感じられますね、マレーバに。
ずかにアウト。ジャストアウトでカルセクがサービスキープ。5-3。カルセクが2ゲームリードしています。第1セット。ここで 5-3 となりまして、第3ゲームのカルセクのサービス、ブレイクですか。ブレイクがですね、効いてきましたね。そうですね。まあしかしね、今のもラブサーティーでしたか。お互いに第7と第8ゲームね、苦しいところを切り抜けてますよね。ゲームカウント 5-3 で第1セット第9ゲーム。セカンドサービス、レッドです。かすっています。1本2本打ち合った後ですので、ちょっとまたマレーバがちょっと遅かったですね。懸念な顔をしました。これがセカンドサービス。厳しい球の打ち合い、ネット出し、ガルシェク、パッシング、クロスに通しました。いやね、ガルシェックもね、ここのゲームで思い切ってネット出てきましたよね、はい、これはいい策だと思うんですけれどもね、アプローチも深かったんだけれども、マレーバがね、落ち着いてパッシングしましたね。アウトです。今のはまた結果的にマレーバの頭脳的な間を置くようなトップスピンでしたね。はあはあ、ガデュセクはこのゲームで決めたい第1セット。また間を置きました。マレーバ、オンラインですね。ドロップショット、これも返した。ドリミングになってマレーバ前に出る。これは大きい。コーティーラブ、コーティーラブ。いや今のもね、前後にね、ガジセックね、ここでドロップショットですよね、よく取りましたよね。それまた今度ロブで、ノーバウンドでね、はい、これがファーストサービス。クロスにはクロス、今度はストレート。マレーバがサービスをキープしました。第1セット第9ゲーム、ゲームカウントが 5-3 5-4、カルセクがリードです。この流れでこのセットいかがですか。いやまだね、これで今度マレーバのサービスですね。そうなんですね。ガルセクのサービスですからね。まあガルセクの方がやはり一歩リードしてるんですけどね、この大詰めのゲームでね、きちっと今まで通りのことができるかどうかですよね。やはりどのスポーツでもこの勝負の詰めっていう段階が、そうですね、難しいですから。その通りです。もう詰めの部分で、どうまた冷静にね、その一ポイント一ポイントを対処していくかどうかですね。やはり追っかける方は、ある程度積極的に攻めてくる場合もあるし、逆にキープしようと逃げる方はですね、やや消極的になって、こうキープしようという気持ちが強すぎるとね、かえって今までのペースを崩して自滅する場合もありますからね、はい、この局面が本当に勝負のあやって言いますかね、まあ、そういう意味ではね、ガディセックっていうのはね、非常に勝負根性を持ってますからね、体操でモスクワオリンピックの、候補選手になってたぐらいですからね、そのようですね。12歳の時に段違い平行棒から落ちて首を痛めたんですね、まあ、それで危険なスポーツをやめて、でテニスに切り替えたと。12歳半からですからね、そういう意味でこのクラスですと遅いんですよね、はい、こちらはマレーバのお母さん、何をアドバイスしたいんでしょうか。さて第1セットの第10ゲーム、
ここまで 5-4 でカジセフがリード。このゲームからニューボールになります。あの9ゲーム11ゲームであのボールチェンジですね、はい、いい角度にスマッシュ来ましたね。さあなかなかここはやはり強気にいってるところは立派ですね。ストレートへ、ナイスショット。今日のマレーバのストロークの配球についてはいかがですか。いや悪くないですね。ただねやはりあのガディセックがねあの球際に強いですよね。今のでもね普通でしたらねノータッチになるとこなんですけどね、はい、ボールに非常に食いついていく力がありますからね。その分でやはりマレーバあの苦戦してるだと思いますね。今までの相手とはちょっと違う。違うんですね。追い詰めといてもね予想以上にまたね力で深くあの打ち返してくるんですよね。ちょっと言葉で悪いんですがあの目には目をというような厳しい球には厳しい球で返してきますからね。そうですね。ガジセクのバックフラット気味のマレーバのバックアウトです。あの今佐々木さんおっしゃったようにねガディセックのバックはねこう肩口にギュッとこう巻き込むようなね、トップスピンのスイングですね。マレーバのはスーッと前の方にこう面を作って押し出してきますね。さあこのバックちょっと注目してください。これはまずループで行きましたね、今度打つ時にギュッとまだもう一本ストレートへ。マレーバナイスショットが続きます。ブレイクポイント、これでブレイクバックしますと5オール。ここでねうまく打ちましたね。絶妙のコントロールですね。よいしょという感じのカルセクのバック。しかしブレイクポイントは続きます。マレーバとしてはここで一気に決めてタイに持ち込みたいところですね、はい、したがってガディセクもサービスこれはフルショットで来るでしょう。そうですね。ちょっと甘い球ケイダです。入っています。これも入っている。ストレートはアウト。マレーバブレイク。ガディセクのサービスを破りました。ハイグエンゲームソウル5対5になりました。いやこういうね山場でね追いつく力をね彼女は持ってますからね、大したもんですね。この試合の流れを見てますとね最初マレーバこのマレーバがですね、はい、調子がもう一歩だった。そしてだんだんこの中盤からですね、はい、互角に渡り合ってきたと。ほぼお互いの持ち味を出し切ってきてるんじゃないですか。そうですね。もう第7第8とですねサービスキープあのラブ40とかラブ30の劣勢からね、キープしたしてたわけですからね。クロスへ、ナイスショット。マレーバが当たり出しました。こういう形の5ボールのゲームカウントですがやはりね今3-5からのね、5-5でしょ、A、だからマレーバがこうなんか息を吹き返してその流れになんか乗りつつあるという感じがしますね。ですからそのままの流れでねこう今前に前に踏み込んで打ってますよね。
スライス、これは珍しいガルシャク。今度はトップスピン、ドロップショット、追いつくか、追いついた、返した、ナイスショット。今日はこのガルシェクのフットワークに再三驚かされます。ここで、ね、切り返しましたよね。これまた戻ってましたからね。なかなかいい読みしてますね。坂井さんのおっしゃる球際の強さ。そうですね。ネットダッシュっと、これはネット。いやね、今のはあのマレーバーが引きずり出されて、ははその分ね、こうちょっと躊躇があったんですね。なるほど。これはあのガルシェクの作戦のわけですか。そうです、はい、浅く打っておびき寄せて。そうですね、浅くね、まあ、つんのめるようにこう上半身で、なんて言いますか、つんのめるように打たせましたよね、ガルシェクはね。厳しい球、ナイスショット。両手バックハンド、強烈クロス、30オール。全く互角、ゲームカウントが 5-5、 そして30オール。ほら、高い打点からね、鋭角に打ちましたね。さあ、ここの辺でサービスエース欲しいところですね、マレーバーは。ネットダッシュ、ドロップ、ゴールに決まった。いやー、これはね、絵に描いたようにいいクロスを追い出しておいて、クロスに持ってっておいて、しかもこのボレー難しいですよね。いいタッチでこう落としましたね。さあ、ガルシェクちょっと間を入れましたね。入っています。パッシングは通った。マレーバパッシングエース、ついに第11ゲームで逆転。マレーバが 6-5 とリードを奪いました。いや、見応えのあるラリーが続きます。パンパシックオープンの決勝戦です。いや、やはりあのいい試合になりましたね。本当にね、両者の持ち味十分に出してますね。3号から今ここで6号ですからね、マレーバのこのなんて言いますか、精神力も大したもんですね。今大会本部から連絡がありまして、現在の観衆の数が4500人と発表されました。昨日の準決勝が4300人。このリプレイご覧ください。このね、なんかこう力がね、そんなに入ってないように見えるんですけどね、いかにテニスがあのタイミングかっていうのが分かると思うんですね。まあ、ガリセックの方はどちらかって言いますとね、力で打ってますけどね、これスライスで打ったとこですね、はい、低い姿勢からね。ここでまたフットワークが非常にいいですね。細かくここで逆取られたんですけど、これがパッシングですよね、自然にこう楽に振り抜きましたよね。ですからやはりテニスはね、力だけじゃないですね。やはりそれプラスタイミング、もちろん力はね、あった方がいいと思うんですけどね、いざというこう体勢が崩れたときはどうしても、腕力または力だけでね、返さざるを得ないときありますからね。ほぼ満員となりました東京体育館です。ナイロン人工芝のサーフェス。第1セット6号、マレーバリードで第12ゲーム。まあ、あのこのゲームガルシェクはあのキープしますとタイブレイクになりますよね。そうですね、はい、7ポイント先取のタイブレイクになります。50オール。厳しい表情になってきましたガルシェク。ここまでサーブの打ち合いはどちらに分がありますか。
そうですね、まあ、ガリシェックはこの力で、まあ、スライスサービスも時折入れてましたけどね、やはり大事なゲームになった時の先ほどのゲーム、特にマレーバのサービスは非常にこううまく次のプレー結びつけるサービスしてましたね。まだここまでですね、はい、ノータッチのサービスエースがありませんが、この2人は準決勝までは 2,3 本は決めてました。まあそうですけどね、やっぱりこのクラスですとね、ノータッチはなかなか取れないですね。まあスコアはここで切るしぐらいの上背があればね、取れると思いますけど。珍しいですね、マレーバリターンミス2本と今のフォアのストロークミスですからね。はい、アウトです。ガリシェクがサービスキープ。第1セットはついに 6-6 タイブレークに持ち込まれます。7ポイント先取のタイブレーク方式。この第1セット振り返りますと、キープキープの後第3ゲームでガリシェクがサービスを破り、そして第10ゲームで今度は逆にマレーバがガリシェクのサーブを破ってアイボールに持ち込み、6-5、6-6とたどって、これから第1セット第13ゲームタイブレーク。まずサービスはマレーバから。ワンゼロマレーバ。サービスチェンジでガリシェク。今度は左サイドから、左サイド右サイドと、はい、これから2本ずつですね。そうですね、はい、ここに来ますとお互いにちょっと慎重になってますね。はい、うん、やはりね、1ポイントの持つ重さがね、今までのゲームとは全然違いますからね、互角。今度はフォアへ。フォアのクロスに変わった。オンラインですね、今のね、はい、あっとアウト。マレーバリード 2-0。 たった7つのポイントですから、3つ離されると苦しいでしょうか。そうですね、やはりサービスのポイントを2つ落としますとね、苦しくなりますね。ということはこのガリシェク大事ですね。ここはそうですね、このサービスは大事です。入っています。いやー、厳しいところ、すごいですね、コーナーいっぱい。いやね、ネットの外からね、入ってきますからね。これはしょうがないですね。3-0とリードを奪いました。マレーバ、ネットイン出るか。出た。ガルシェク、パッシングはアウト。ラインズマンの右手がさっと上がりました。 3-1。 再びマレーバが質問という感じだったんですが、今日3回目。いやガリシェックもね、積極的に今ネット出てって、もう体をいっぱいに伸ばしましたよね。その分なんかボールがこう押し出されたっていう感じしましたね。
ティーン4インチ、マレーバリード。まあ、しかしあのサービスのブレイクはあの1ポイントの差ですよね。これ2つキープすれば 4-3、3-4 ですからね、ガディセックの方からね。まあ、しかしね、あの6ポイントでチェンジですけど、ここではもうガディセック落とせないですね、このポイントは。エースを狙っていきました。セカンドサービスとなりまして、マレーバチャンス。ネットに出た。うわーすごい、ドロップボレー。いやー今のね、球際っていうか、よく届きましたね。今完全にねパス抜けたと思ったんですけどね、その前のバックハンド、力いっぱいのショットも厳しかったんですが、この球、これで、ここですね、この球が良かった。そしてこのマレーバのパッシングも決まったかに思えたんですが、球際、いや逆にねドロップボレーになりましたよね。あれはね狙ったというよりも、もうやっと届いて、そのままあのなんて言いますか、そのままの体勢で自然にドロップボレーになりましたね。 4-2 手前、マレーバリード。ライン入っている。深いですね。しかしガリセックもよく持ちこたえてますね。ちょっと甘い球か。ストレート、ネットに出て落として、あーと今度はフレーム。いやね、マレーバがね、よくこう読みましたね。 5-2 となりましたが、この後ね、もう絶対ガリセックでチャンスだったんですけど、わざと読みましたね。なるほど、マレーバがね、普通でしたらね、左サイドに走っていくはずなんですよね。はい、それをさっきからですね、クロスクロス来てましたからね、マレーバこの時点で逆に読みましたね。さあ今のポイントは大きかったですね。 5-2 ですか。そうです。このポイント取ればね、もうほぼ間違いないですね、このセットもあれば。ストレートへ振ります、ガルシェク。アウト。ついに 6-2。 さあいよいよこれで第1セットのマッチポイントになりました。失礼、第1セットのセットポイントになりました。ネットに出た、マレーバードロップ決めました。ついに第1セットはマレーバが逆転、セットを取りました。 7-6。 いややはりね、今のタイブレークの中でね、4-2 からのね5ポイント目、あれ7ポイント目ですか、ガディセックがねチャンスボールをねフォアに打ったんだけど、それをマレーバが読んでて、逆にパッシングで切り返しましたね、はい、あのポイントが非常に大きかった。なるほど。それで 5-2 になって、7-2 ですか、ということですからね。まあしかし互いにね本当に素晴らしいショット打ってますね。東京体育館で行われておりますパンパシフィックテニス選手権大会、この東京体育館シワスもスケジュールが続いておりまして、この後は全日本総合ハンドボール選手権大会、
そして22日からは全日本卓球選手権も行われることになっています。それぞれ決勝戦の模様を NHK ではお伝えすることになっております。2階席も埋まってまいりました。ご覧の経過をたどりまして、これからファイナルセット第3セットの第6ゲームです。すべてゲームはブレイク、相手のサーブを破って、これから第6ゲーム、サーバーはリードのガディセキ右です。さあ開始。お互いにですね、サービスゲームの最初の 1,2 ポイントが取れないんですよね。結局ブレイクになってしまう。はい、ドロップショット走ってマレーバー、ランニングショット、またまたですよ。そうですね、ラブサーティアウトです。ラブ40、またトリプルのブレイクチャンス。呼吸を整えます。ちょっと待ってくれというマレーバ。さあレシーブ体勢、1540でまだ2つあります。フォルトです。カルセクが一本足のサービスですね。そうですね、右足がグーッと上がって、よいしょ、おっとダブルフォルト。マレーバがブレイクしました。さあこれで第3セットも3オール。ファイナルセットはすべてブレイクゲームで3オール。第7ゲームです。当たり損ね、ブレイクですか。佐田さん、しかしこうした6ゲーム全部ブレイクっていうのはどうですか。ちょっと珍しいですね。ちょっと予想がそうですね、つかなくなってきましたけれども、今のしかしガディセック の, あのリターンミスはなんかちょっと嫌な感じがしますね。ほうほうほう、あるいはこれはチャンスですよ。走り合います。コートいっぱい、ストレートは入った。ようやく見せました、マレーバのコントロールショット、バックハンドのストレート。こっからストレート、素晴らしいコントロールですね。サーティーラブフォルト、これはアウト、ボール1個アウトです。サーティーフィフティーン、ファイナルセットはゲームカウント3オール。レッドです。コードアンパイアの右手がさっと上がりました。ファーストサービス、
もう一回レッドファーストサービス、レッドでも最初はストレート、その後はバックとコースを変えてきました。さて3本目はネットです。セカンドサービス、いいところ。さあアプローチショット、あこれは痛いミス、チャンスボールを失いました。これいいリターンでしたよね、回り込んでこれでちょっとこうなんかね体ボールに近づきすぎましたね、うん、これでこのゲームはしそうな感じがしてきましたね。マレーバが40-15 とリード、マレーバサービスキープ。第3セットに入って第7ゲームで初めてキープゲーム、ゲームカウント 4-3。 マレーバが今度は抜け出しました。ゲームカウントが 4-3 です。まだ18歳のマニュエラ・マレーバ、日本には今年3度目の来日です。妹とそしてお母さんと一緒に来ています。今日もスタンドで観戦しています。最初主導権を取りましたのはガジュセフ、そしてマレーバが第1セット後半で逆転して 7-6 タイブレークの末取りました。第2セットはブレークの応酬の後ガルセクが主導権を握りまして 6-3、 そして第3セットはブレイクの応酬が第6ゲームまで続いて、そして第7ゲームマレーバがこのセット初めてのサービスキープ 4-3 となっています。まあ、あのスコアから見ますとね、あの全くイーブンなんですけれども、このセットの展開見ますとねお互いにブレイクしてきて、であの初めてここでマレーバがあのキープしたんですよね。という意味ではあのマレーバの方がなんか有利という感じがしますね。そうですね、この第3セットに入りましてダブルフォルトが目立ってるんですが、そうなんですね、まあ、あのガディセックがあの第4第7ですか、はい、であの2本1本とやってますよね、まあ、あのマレーバの方も1本ダブルフォルト入れてるんですね。まあ、しかしこのゲームは非常に大事なゲームですね。お母さんもスタンドから熱い眼差しを送っていました。マレーバです。さあ第6第8ゲーム、あのガジセックもあの一球一打にですね、なんか声が出てきましたね。おー、出ますね。アウトです。15オール。普通ね、決勝戦って言いますとね、意外とあっさり終わるケースがあの多いんですけどね、ここに来て素晴らしい試合になりましたね。はい、うーん、ナイスリターン。15-30 です。これ右サイドにね持ってきたのを、いつもストレート持ってったんですけどね、クロス持ってきましたね。ははー、うん、ガルセクのサービスはスライス系、バウンドしてフォアサイドに跳ねます。
まだハードヒットはしない。なんかあのタイブレークのようなポイントになりましたね。はい。どっちが仕掛けるか。さあ仕掛け合い。さあドロップショットも、うん、おコードボールは入った。ネット出るか。狙い下がった。マレーバ下がった。スライスに変えました。マレーバ、こちらはストレート。いや最後マレーバが疲れましたね。足が動けなくなりましたね。さあこのクロスの打ち合いが長く続いた後のストレート、あー足が出ませんでした。マレーバ、今度はガルセクが第3セット第8ゲームは 40-30。 アウトです。アウト。カズセクがサービスキープ。第3セット第8ゲーム4ゲームソール。またひときわ拍手が高くなってきました東京体育館です。セットカウントが 1-1、 ファイナルセットは4ゲームソール。第6ゲームまでは相手のサービスを破りました。3オールの後サービスゲームがサービスキープが2つ続いて4ゲームソール。第3セット第9ゲームの開始です。マレーバサービス、スライスミス。2時間を超える熱戦となりました決勝戦、パンパシフィックオープンテニストーナメントです。出ました、アウトです。ストロークは入って逆をつけました。大きな瞳で相手をじっくり見て逆サイドへ。今のも落ち着いてましたね。はい、これがマレーバの良さですね。そうですね、これを思い切ってクロス持ってって、これしかしよくガルセクも取ってますね。これ十分ボールを引きつけて相手を動かせといて逆取りましたね。だんだん慎重になってきました。センターでの打ち合いが多くなりました。今度はクロスへ、クロスにはクロス、ストレートで振ってまだ行く。ここで一呼吸。ちょっと甘いか、うん、強打しません。アウトですね。アウト。長いラリーでした。何か独り言言ってますね。そうですね、自分に言い聞かせてますね、はい、この1本と取れればいけるんだっていうような気持ち。それからここでぐーっと集中していく。そうですね、マレーバサービスキープのチャンス 40-15。どうする？
互いネットには出ません。マレーバがサービスをキープしました。第3セットの第9ゲーム。5対4とマレーバが1ゲームリードを奪いました。奇数ゲームが終わりまして1分半の休憩になります。さあこの後ですが、坂井さんどういうふうに予想しますか。どの辺がどのショットが鍵になってくるのか。そうですね、今ガディセックもですね、渾身の力を込めてね、打ってますけれども、ややマレーバのなんて言いますか、ペースがね生きてきてるっていうような感じするんですけどね、でガディセックが時々こうロブ気味のねペースを入れたボールを挟んで、マレーバのコントロールを切ろうとしてるわけなんですけどね、まあ、やはりマレーバがその辺こうガディセックの苦しいところを見てドロップショットをこうどう入れていくかね、またガディセックがネット出てきた時にロブをねどう混ぜるか、この辺も見ものですし、今度ガリセックのサービスでまたここのところちょっと出てるダブルフォルトがね、変なところ出るようですと、このまま6-4でマレーバということも出てくると思うんですね、はい。まあ、やはりなんて言ってもこの第1ポイント第2ポイントが大事ですね。ガリセックはこのゲーム4本のダブルフォルト。マレーバが狙いすぎました。最初のポイントはガディセク。マレーバ相手にポイントを与えました。ガディセクはこの試合で4本のダブルフォールトがあります。入りましたファースト。さあ出ました。アプローチしてハイボレー、まだ行く、ボレー走る、マレーバ決めた。ガディセクのフォアボレーです。さあここからの出てったんですね、 ここでロブ上げたんですけどね、ちょっと小さかったですね。これもまだ取る。ここでもう一本ロブでもよかったと思うんですけどね。なるほど。しかし坂井さんがおっしゃるようにですね、はい、ループドライブを打って、そうなんです、相手に打たせて前に出る、そのパターンだったですね。そうですね、はい、それで今度はマレーバロブで切り返したんですけど、ちょっと小さかったですね。これは振り切った、すごいバックハンドエース。フォーティーラブ、どうやらこのゲームもサービスキープの勢い、この辺の力ありますね。ファーストが入り出しました。これがまたネットを出た。これはパッシングエース、逆にマレーバ返しました。今ちょっとネットにコードボールになりましたね、タイミングがずれました、はい。まあ、ネットに当たられたんではボレーはちょっともうどうしようもないですね。まあ、しかしね、ガディセックのこう飛び込みような感じのフォアのクロスすごいですね。んとアウト、アウト、40-30。ちょっと逆にガルセクの方に重圧がかかってくるかもしれません。40ラブから40-30、ファーストが全部入ります。ナイスサービス、エースです。ガルセクが第10ゲームをサービスキープ、ハイボール。ファイナルセットは第6ゲームまでが全部相手のサービスを破りました。第7ゲームから8、9、10とサービスキープが続きまして、ファイナルセット5-5。第11ゲームの開始、サーバーはマレーバに移ります。
やね、あのガディセックのあの根性って言いますかね、ガッツがすごいですね、はい。アウトです。トリート。何を言い聞かせているんでしょうか。ガルセク右。4歳年下のダリ・マレーバ。ストレートに来ました。ネット出るか、出ません。アウトです。ジャストアウト。アウト。トリーオール。サーティーオール。ここも大事なポイントになりました。これは大事ですね。球質を変えました。さあカルセクがネットに出るのか。コーナーは狙いません。おっと、ここで狙ってきた。ドロップショット、ネット。ラケットを叩きつけました。ガルセク、いや本当にあの息が詰まるようなね、ストローク戦ですね、はい。40-30、第11ゲーム、ゲームカウントは 5-5。抜きました。マレーバ11ゲームサービスキープ。いや今のはね、あのガルセックが前に出てくるんじゃないかなという部分もマレーバにありましたね。しかしいいコントロールでいいペースで打ちましたね。はい。ここで少しループ気味に、この後バックで行くんですね。はい。それでマレーバが、次のチャンス。ちょうど逆になりましたね、またあのガルセックがあのバックに来るんじゃないかというところをね、マークストレートにコントロールしました。読み合いですね。そうですね。しかしこのゲームね、あの30ラブから30オールですか、非常にこう際どい部分をうまく埋まれば、あの、切り抜けてキープしましたね、これからのガルセックのですね、あのブレイクポイントイコールマッチポイントになりますからね、今度プレッシャーかかりますよね、はい。相当汗が出ます。まだ18歳、マレーバ。さあ何か一言言葉を吐いて席を立ちました。そして後にマレーバが席を立ちまして、これからガジュセクのサービスで第3セット第12ゲーム。第1セット7-6手前のマレーバ、第2セットは6-3このサーバーのガジュセク、第3セットは6-5マレーバリード。第12ゲーム
レーバが先取ポイント。大きい。届きません。これはマレーバラッキーですね。15-30になりました。さあこれは大きいですね。今のポイントは今度取るとマッチポイントですからね。はい、バックへ、うん、ナイスサービス。渾身の力を止めました。ガリセクのサービス、サーティーオールに持ち込んでいます。逆サイドへ振って取れません。ついにマレーバがマッチポイント。このリターンすごかったですね。さあマッチポイントマレーバ 30-40。 サーバーガルセク、オンズライン深い打ち合い、さあどうか、入っている、抜いた。マレーバこの大会2連勝。2時間半を超える大熱戦でした。第1セットが7-6、第2セットが6-3、セットカウント1-1から結局ファイナルセットは7-5でマレーバが取りました。マレーバ6-7 ゲームと6。さあ今最後のポイントご覧いただきましたが、いやいい試合でしたね。いや素晴らしい試合だったですね。いやマレーバもね、これはこの勝利は嬉しいでしょうね。今シーズンの初勝利ですからね。はい、涙にちょっと光るものがありました。カンパシックオープンテニス選手権大会はマレーバ選手が勝ち、見事優勝いたしました。マレーバ、ブルガリアが昨年に続いて優勝を飾りました。準備が整いますので、しばらくお待ちください。どうも、酒井さん、ありがとうございました。どうも、失礼しました。それではここで NHK の放送予定をお聞きいただきたいと思います。それでは、マレーバの優勝をお伝えしまして、この辺で東京体育館から失礼します。